とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はね、いい場所出てました。行きたいと思います。ここゲイル聖域、デイリーミッション3、だね。ここが、報酬がアーティファクトなのよ。ここのアーティファクトっていうと、エレメントのカバンだよね。ここでしか出ない。明日のガントレットでも出るんだけどもね。で、あそこで、高レベルの、高パワーのエレメントのカバンをゲットしたいと思います。まだ1個しか持ってないのよ。253。うん。やっぱね、251を超えた頃から、ダメージが全然違うのよ。これ600万でしょ?で、2上がっただけで、650万なのよ。全然違う。ということで、エレメントのカバン、頑張って入手するぞ!いきまーす。まあ、とりあえず最初は、ソウルを、ちょっと、貯めましょうか。ここじゃちょっと溜まんないな。うん、完全には溜まりきれないけども、まあまあ、少しはマシだね。おお、びっくりした。お前もいたんかい。よし。どうだろうね、キャプテンがいてくれればいいけども、いや、でもね、実際のところ、狙いはアーティファクトだから、別にキャプテンはいらないかなと、むしろね、そこまで危険を犯さなくてもいいかなとは思うんだよね。どうだろう。いや、でもまあ、ここね、いい防具が出やすいから、せっかくならやっぱ狙った方がいいのかな。まあ、影カバンできるしね、ここ。うまいこと、魂4倍のところなんで。まあまあ、いけるかな。とりあえずキャプテンが出たら、倒す方向で、やっていきましょう。あ、ここいるんじゃない?確かいたね、ここ。横に確かいたような気がするんだけども。あ、いや、気のせいか。あ、違うか。いないかも。ちょっと期待したんだけどな。いや、気のせいでした。いやー、キャプテンいないな。今ちょうど真ん中ぐらいかな。真ん中ぐらいまで来てるけども、キャプテンはゼロ。ですね。これはいつものいないパターンかもしれないな。できればね、できれば脅威が1個ぐらい増えてくれても構わないんだけどね。そううまくはいかないみたいですね。あ、いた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 。あ、でもいたけどさ、ここ前もいたよね。この前やった時もここだけだった気がするな。まあまあ、とりあえず、倒しとくか。この先、いてくれるかな。まあまあ、これが脅威だったら嬉しいけどね。脅威だったら、すごく嬉しい。神秘出るなよ。脅威、オッケー。脅威、脅威、脅威。で、これで報酬がプラス確定しましたね。さあ、これ何が出るかちょっと楽しみになってきた。ちょっと待って、俺ここ知らないぞ。あそこさ、ボタンあるよね。どっかから行けないか。ここか。こう?なんかこんな感じで行けそうな気がするぞ。いけた。いけた、いけた、いけた。で?あ、やっぱりあった。あー、こんなところに隠し、え?え?どういうこと?ここに隠し扉があることがあるのかな?今回外れってことか。わ、なんかショック。でも、見つけた。なるほどね。シークレットがそこにあるわけか。いや、ダメだったね。やっぱり1体しかいなかった。どうやって倒そうか。どうやって倒そう。
影カバンで行ってもね、地味なんだよね。まあ普通に行くか。ここはね、影カバンだと地味だし、時間もね、かかってしゃあないから、うん、もう普通に倒してみようか。行くぞ行くぞ。よし、あぶね、普通に強い、やっぱり。え、なんだ、え、大連の音がしたんだけど、やばそうじゃない？大丈夫？あ、いや、むしろなんかこれ、ここら辺でさ、これで勝てない？あ、これで勝てるわ。うん、ここなら、敵の攻撃当たんないし、もう一方的に、雷当てて倒せる感じだわ。たまに来るこのポインター、これさえ避ければ、あとはもうここでいける。ここ安全地帯だわ。超余裕だな、これ。はい、もう少し。遠くから弓打つことだけでもいけそうな気はするけど、いや、さすがに無理か。ダメージ入んないもんね。ミステリーアーマー。で、脅威も1個入ってるから、報酬は2つ確定じゃないっけ？さあ、出てきてくれるでしょうか、何かいいものは。まあ、一番のね、目的は、エレメントのカバンの255が出てくれればいい。255。うん、255だったらおそらくね、700万は超えるもんね。頼むよ。頼むからいいやつ来てくださいね。クリア。頼みます。いやでもまあ安全地帯も見つけたし、なんか途中でね、洞窟がありそうな場所、あそこも見つけたんで、まあ今回は得るものが結構多かったかな。よかった。まあこれで出てきてくれれば最高です。最高。エレメントのカバンで、で、次が、なんかめちゃくちゃいい防具とかね、出てきてくれれば、嬉しいけど、どうだろうか？見てみます！いけ！エレメントのカバン、頼む！うーわー！うわー！ 255 が出てるのよ！でも壊れたビーコン、勘弁してくださいよ。チルゲイルナイフ、全然良くない。ちょっと待って、ダメージだいぶ変わるでしょこれ。255の壊れたビーコンが、434万で、253が、ああ30万違う、30万ってことは、やっぱりエレメントのカバンが、255出れば、700万いくわ。まあまあ、とりあえず今日はこんな感じだったけども、引き続き狙っていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。